菊池克人と佐々木千秋の言霊アラカル カルト。こんにちは皆さん、筆跡分析をやっております菊池と申します。はい、連日夏真っ盛り、うん、どうですか体調は大丈夫ですか？あ、ね、暑い暑いというか、まあ、夏ですよやっぱり。夏だからしょうがないんだよね。しょうがないですもん、これは太陽浴びるしかないですね。はい、皆さんこんにちは、佐々木千秋です。はい、今回もよろしくお願いいたします。私実はですね、うん、結構突然なんですけど、うん、結構 YouTube を見るのが好きなんですよ、はいはい、時間あたりするとですね、はいはい、まあ、映画とかドラマの予告編見たりとか、あとスポーツのこう名シーン見たりとか、うんうんうん、あとはまあ動物の動画を見て癒されたりなんかしてるんですけれども、まあ、そんな中ですねついに見つけました、うん、はい、何だと思います？もちろんね、私自身映像コンテンツに関わる女優というお仕事に携わらせていただいておりますので、うんうん、なかなかこの件に関してちょっとぜぜひひコメントしづらいところもあるんですが、はあ、はい、ついに見つけました、はい、菊池さんのドキ有志と申しますかですね、ネットでほんまでっか TV と2019年5月22日と私はちょっと検索してみたんですよ、はい、だ2時間スペシャルがですがね、完全版としてね、どなたかが YouTube にアップしていただいていたんだと思うんですけども、うん、菊池さんこれご存知でしたか？いや最近ね知り合いが教えてくれたんだけど、はい、えー、やっぱりね僕はネットに自分が出るとかさ、はい、Facebook で菊池さんこれ撮ったよとか言って僕が出てるとこだけ 1分半とかさ、うん、動画で出してくれるとかさ、うん、YouTube に出るとかってさ、はい、今まで経験したことないんですよ。あ、だって普通ないだろう。あなた女優だから僕はなかったから、はい、何こんな風に出るんだと思って、はい、正直言ってその方が、まあ、ショックって言い方変だけどさ、うん、驚いてますやっぱり。あ、そうなんですか。やっぱ怖いなと思ったし、はい、YouTube で誰でも見られちゃうとかさ、はい、まあ、Facebook には随分いろんな方がね、うん、こう動画アップしてくださったんだけども、はい、やっぱりちょっと衝撃でしたね。ちょっと衝撃的で驚きましたね。嬉しい部分もでもよくございますよね。もちろんそうなんだけど、いややっぱ怖いなと思った。まあね、みんなにこう見られちゃうというところでそうね、という本当にそうですね、そういうのはねやっぱり最近もひいひいと感じます。教えてもらうのはとっても嬉しいんだけど、はい、うん、絶対変なことやるついていくわね、伝えたくなっちゃうんですよ。まあ実際この言霊アラカルトもこの再編集映像配信版でね、はい、うん、たくさんね、YouTube の方にアーカイブ化されてるので、うん、実際ほんまでっか TV ご覧になられて菊池さんの、ね、お仕事ご覧になられて気になるなーなんて方もたくさんいらっしゃると思うので、はい、ぜひこの再編集映像版でですね、うん、過去から遡ってぜひ今まででありがとうございます来ていただけたらと思いますので、皆様どうぞよろしくお願いいたします、はい、ありがとうございます。はい、さてこの番組言霊アラカルトは筆跡心理コンサルタントの菊池克人さんとセリフを話すという職業についております私女優の佐々木千秋が言葉の大切さや魅力、文字を書くことから見えてくるものなどを言霊として皆さんにお伝えしていく番組です。今回も最後までどうぞお楽しみください。それでは今回の最初のコーナーはプレイバック流行語。このコーナーは菊池克人さんと私佐々木千秋のジェネレーションギャップを埋めるべく、とある年の流行語や世相をご紹介していきながら、ラジオを聴きの皆様にも昔を懐かしんでいただけたらなと思っております。今回はですね2005年平成17年についてリサーチしてまいりました。2005年どんな年であったかと簡単にご紹介させていただきますと、中部国際空港が開港しました。そして JR の福知山線脱線事故が発生し、はい、死者が107人、負傷者が555人と、ね、たくさんの方が、ね、怪我をされたりとかしたということですよね。あとはプロ野球セパ交流戦が初開催。あ、そうなのか、はい、この頃初開催なんだ。私も驚きでした。あ、そう、もっと昔からやってるのかなという印象だったので、あ、そうなんだ、はい、思いましたね。あとはですね、ライブドアが日本放送の株式を大量取得してフジテレビと対立、郵政民営化問題で小泉総理が衆院解散、うん、第44回衆院選で自民党が300議席に迫る圧勝となりました。あとは郵政民営化関連法案が可決成立しましたね、はい、ありましたね、はい、ね、コマーシャルのニュースでよく見てましたよ、うん、もう大騒ぎだったもんね、はい、本当。
ね、あとは愛地球博の開催、ああそうですね、はいはい、あとはテレビでテレビとかラジオでのタバコ CM が全面的に禁止となりました。なるほど。それでは菊池さんにお伺いしたいと思います。菊池さん、この年2005年個人的にどういったことを思い出されますか？やっぱりね、はい、あの日本放送の株をさ、ね、習得してさ、うん、フジテレビと交渉するとか言ってさ、はい、いやすごいなと思ったけども、やっぱり子会社の方がたくさん子会社があるんだよな、違ったからさ、うん、結局 親子の関係で資産を持ってる人って結局分かんなかったんだよね、こういうことが。みんな日本放送もフジテレビもみんな知ってるけども、みんなその構造をよく知らなかったから、はい、そこをうまくこうスッと入ったよね。これすごいと思った。そうなんですね、こういうのやるんだなと思って。へ、いやだ本当にそれはね当時衝撃だったね。これはそうなんですね、だってできっこないと思ってるじゃないこんなもの。でも株取得しちゃうとさ、はい、全部取っちゃうっていうさ、なんかオセロゲームみたいなさあ、だからあれはやっぱりね、テレビ局の方もさ油断してたよね、はい、うん、そういう考え方で攻めてこられると思ってなかったと思うんですよ。じゃあもう本当にこの、まあ、起業家さんとかやっぱり衝撃をねやっぱ受けられた年というのはありますよね。あると思うよ、だから何でもできちゃうのかなみたいなさ。うん、あとやっぱりさ郵政民営化、はい、これ本当にすごい勢いだったからね。あ、そうだったんですね。ガンガンやって、うん、小泉さんがやっぱりさ、はい、すごい人気でさ、うん、一気に押し通したって感じがあって、はい、そうだったんですね。でも郵政省にいた人たちは、はい、結構みんながみんないいと思ったわけじゃないから、まあ、だって国家公務員になるために入ったんだもん、うん、ね、それがいきなり民営化されちゃったらさ、うん、違うじゃないのって言ってる人もいたけど、うん、この辺はやっぱり一つの改革だからね、まあ、いろいろなね、いろいろな人生しょうがないよ、まあ、そうですね、うん、いろいろなことが変わっていったという時代ですよね、うん、はい、まあ、私はまあ21歳でしたので、まあ、ちょっとまあ、昔の知り合いを訪ねて舞台をこう中心にね活動をしておりました、その時代は、はい、はい、続いてですね、そんな2005年の新語流行語について一部簡単にご紹介させていただきます。まず想定内、想定外、うん、ね、あの先ほど菊池さんもお話しされてました、堀江さんのことは、はい、ライブドアの堀江貴文社長が当時その負けず嫌いな性格からかフジテレビ対ライブドア騒動の中で連発した言葉だそうです。簡単な言葉には翻訳すればそんなこと分かってますよというねあ、そうだったんだと、今当たり前に想定内想定外なんてね使っちゃってるので、あ、この時だったんだという感じでした ね、はい、あとはクールビズ、2005年夏政府が主導した軽装運動です。ネクタイを外し上着を脱ぐことで冷房の温度設定を上げようというものです、まあ、ネクタイ業界に配慮したためか秋口からウォームビズが提唱されてます。でちなみにですね、受賞者代表は当時の環境大臣現東京都知事の小池百合子さんなんですね。当時ね、うん、今当たり前にクールビズなんてねなっちゃったね、企業さんもね皆さん取り入れてますけれども、この時からだったんですね。本当ですね、はい、あとは、ブログですかね、ブログ、まあ、ウェブログの略称で、まあ、今までより格段に容易にまた低コストもしくは無料とかで個人がウェブ上に日記とか写真とか公開更新できるため大人気になりました、ね、このブログなんて今当たり前ですし、ね、皆さんそれぞれのコンテンツを持ってらっしゃってね発信されてますが、ね、ブログ、そっか、はい、ウェブログの省略なブログなのか、はい、私も初めて知りました。じゃあ本当はウェブログだから、はい、ブログっていうのは本当はちょっと変なんだね。そうです、上を省略しちゃってんだ ね、ウェブログって、ウェブログだ、ね、意外な発見でございましたね。はい、あとはまあちょいモテおやじ、聞いたことありますか？あ、はい、はい、あの岸田一郎編集長率いる月刊ファッション雑誌レオンの中で取り上げられた言葉だそうです。まあおしゃれに気を使う、まあ、まあ、かっこよかったね、はい、おじさまたち、イタリアの文化っていうかさ、はい、なんかかっこいいですよね。かっこよかったです、はい、ということで、まあいろいろなワード新語流行語が出てまいりましたが、うん、皆さんいかがだったでしょうか？皆様の記憶、あの頃までプレイバックできましたでしょうか？以上、プレイバック流行語のコーナーでした。改めまして、現在放送中の言霊アラカルト、担当は菊池勝人と佐々木千秋です。さて今回のゲストは幼児教育のエキスパート、株式会社 DGP 代表取締役、0歳からの乳幼児親子教室
輝きベビーアカデミー代表理事の伊藤美香さんにお越しいただきました。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。それではですね、早速なんですが、まずは伊藤美香さんについて簡単なプロフィールをご紹介させていただきます。伊藤美香さんはプロフィールの一部ご紹介させていただきますと、ご自身の子供さんがモンテッソーリ教育の幼稚園で素晴らしい成長を遂げたことに感銘を受け、モンテッソーリ教師の資格を取得されました。このモンテッソーリー教育とは、公益財団法人才能開発教育研究財団日本モンテッソーリー教育総合研究所のサイトによりますと、子どもには自分を育てる力が備わっているという自己教育力の存在が前提であると提唱されるもので、この実践として保育園幼稚園勤務26年、輝きベビーアカデミーの事業者を通して約1万5000人以上の親子と関わっていらっしゃいました。はい、日本におけるモンテッソーリ教育の第一人者のお一人でいらっしゃいます。すごいですよね。さて、はい、早速ですね、いろいろとちょっとお話の方を聞いていきたいと思うんですが、はい、そんな伊藤さんなんですが、なかなかこう一言で表すのは難しいと思うんですが、モンテッソーリ教育とは具体的にどんな教育理念で、どういった実践に重きを置いていらっしゃるんでしょうか。はい、モンテッソーリ教育って最近では将棋の世界で有名になった藤井聡太君、はい、いらして、モンテッソーリ教育を受けていたということで話題になったんですけれども、どうして話題になったかというと、はい、例えばハートのバッグって紙で折り上げるバッグがあるんですが、はい、それを100個も作ってしまったということで有名になったんですね。それだけ集中力が素晴らしいと言われています、はい、ただその集中力というのは、はい、やらされられてやるのではなくて、自分でこうやりたいと思ったものに出会って、それでもう夢中になってやり遂げたいという気持ちで、はい、こう何度も何度も集中してやるっていうことなので、それをやるためには、はい、やりたいと思わせる道具、その環境がすごく大事と言われています。で、発達のレベルに沿って、はい、やっぱりこう興味のあるものっていうのが変わってくるので、その子のレベルに合ったものを用意してあげて、でこう指示させるのではなくて、はい、自らやりたいって思わせるような、見守りの仕方で、はい、こうと手出しとか口出しをしないで見守っていると、その子は自らこうどんどんやる気になってやり遂げていく、こういうことをサポートする教育法なんですね。なるほど、こう見守るって結構大事なことなんですね。そうですね、自らこう成長させる力があるので、それを信じて、見守っていくと本当にその子の力がついていくよっていうことです。なるほど。そしてこのヨーロッパで開発されたモンテッソーリ教育、はい、どういう歴史的経緯を得て、日本に入ってきたんでしょうか。はい、アメリカ人のお父さんの、はい、お父さんと日本人のお母さんを持つベラールビンさんという方が、はい、イタリアに渡ってこの教育法を勉強して、で、もともとこの、モンテッソーリ教育っていうのはマリア・モンテッソーリという、はい、イタリアの女医さんが開発された教育法なんですけれども、はい、知的障害のお子さんを見て、でパンくずがこう床に落ちていたのをこう一つ一つ手でつまんでいた、その姿をマリア・モンテッソーリが発見して、はい、これってすごい知的欲求の表れではないか、でこの知的な欲求を伸ばすためのどんどん道具を開発していったんですね。そうすると子どもたちがもう面白いように夢中になって集中して、はい、能力を伸ばしていくということを発見されて、どんどん開発された教育法です。なので子どもたちの顔を見るともうとても楽しそうに生き生きしているし、自らやりたいと思ってやるので短期間ですごい能力を発揮してやり遂げてしまう、そういう姿をに感銘して、はい、日本でもということで、日本でどんどん幼稚園保育園を作られたっていう経緯があります。そうなんですね、はい、なかなかそこを発見するってね、すごい ね、さてそれではですね、はい、いよいよ今回そんな幼児教育のエキスパート伊藤さんのですね、はいはい、筆跡心理分析結果を菊池さんにアドバイスとともにですね、公開で披露していただくんですが、はい、心のご準備よろしいでしょうか。はい、頑張ります。よろしくお願いします。はい、なおですね、伊藤さんには放送直前にノーインフォメでゲスト様恒例の美しい未来の幸福な様子というね、一文、美くというのを漢字で C でひらがな、
漢字で未来、ひらがなでの、幸福を漢字で、ひらがなでな、漢字で様子と書いて、美しい未来の幸福な様子という一文を書いていただいております。でそれを菊池さんにはお渡ししておりますので、またね、分析の方させていただいております。また毎回申し上げております通り、放送終了後約1週間程度で YouTube にもアップしていただきますので、大文字アルファベットで言霊、カタカナでアラカルトで検索してみてください。ではお待たせいたしました、菊池さん、分析結果をお話しください。はい、今回、はい、これを見てもうすぐ分かるのは、この枠の中に一気に一行で書いてるってことは、これ明確ですよね。書き始めから下まで一気に下まで書くね、はい、こういう字を書いてる方他にもたくさんいらっしゃると思うんですが、はい、こういう方って一回自分で決めたことは最後までちゃんとやろうよっていう気持ちがとっても強くて、それが強いあまり今までにももうちょっと要領よくやったらとか、途中でやめたらそんなもの考えたらとか言われたことがあったかもしれませんが、愚直なまでにやります、はい、最後までよく言われておりますそれは自分の中でそうしないと気が済まない、そうなんです、ところがあるんですよね、はい、でこれは同じように美しいという字の右肩の払いとか、うん、未来みっていう字も右が長いし、来っていう字も右長いでしょ、うん、羽がね横にこう流すのが長いんですよ、はい、払いが、これも同じように筆を上げられないっていうことから、一個決まったら気に入ったら続行それやるよっていわゆる筆っぽいところあるよね、いいなと思ったらバーってやるよねってところが、これダブルでやっぱり効いてきてますね。あります、はい、それとね、美しいっていう字、あと未来の来っていう字もそうなんだけど、横線が結構長いんですよ、全体のバランスから見て、はい、この横線が長い方というのは高いスキルとか専門性とか、そういったものに対する関心が人一倍強いと言われてるんです。もう最高のものがいいと思ってます。そうでしょ、だからそうでしょその最高のスキルなり専門性を自分の中に手に入れるんだったら、あるいはそれを自分が習得できるんだったら、うんうん、どんなものも厭わずにガンガンやってるじゃないかっていうものが、そうですね、まだまだと思ってる、うん、それがいわゆる極めたいっていう気持ちもあるし、 そこにさっき最初に言った、いやいや一回決めた以上ちゃんとやろうよっていう、最後まで行こうよとかっていうのがものすごい同じようにやっぱり左右してますよね。終わりないですねこれ。終わりない。で惚れっぽいところもあるから、自分で惚れ込んだらもう最後まで、はっきり言うと人はどうでもいいの、自分がやりたい、うーん、これを進めたいっていうものがすごい大きなモチベーションを、まあ、生みやすい性格をもともとお持ちになってますねってことがまあ分かりますよね。一人で突っ走ってますね。ねえ、これはそうだと思うんだ、きっと、はい、だってね、美しいっていう字の横線の感覚とか、幸福っていう字の横線の感覚とか、うんうん、田んぼのね、はい、あるいは様子の様様ね、うん、この感覚、横線の感覚がだいたい均等に書かれておられるんですよ、うん、でこんなのは多分無意識でやってると思います、はい、全部ぴったり等価格にやろうとは思ってないと思うんですが、うんうん、これがまさに字から分かるまた大きな特徴で、うん、いわゆるコントロールしなくちゃいけないよねって、そういう意識もないんだけども、コントロールしてるんですよ、うん、自分の行動、あ、意外としてるんですね。してるはずなんです。だからこれってこうだよね、こうなしちゃいけないね、こうあるべきだよねってことが結構自分の中に当たり前のことがあって、でこれは普段何気なくやってると実はとってもわからない部分なんですが、逆にそうじゃない人を見た時鮮明にわかるんです。あ、自分が、うん、自分の感情を表にすぐ出す人とか、はい、泣いたり笑ったりすぐに出す人を見た時に、はい、もうちょっとコントロールできないのかなって、まあ、思うわけですよ。なぜならば自分はできるからです。伊藤さんは当たり前にできてるから、できない人を見るとなんでできないのって思っちゃうんですそうだよね、あるよね、言いにくいかもしれないけどね、そういうのはやっぱりあるんです。ただ社会人だから、なんか大変そうだなっていう、大変そうだなっていう感じですねね。あとはね、この様子っていう字を見ると、これはもちろん子供、様子の子っていう字がさ書けなかったってこともあったかもしれないけども、はい、でも他のところで美しいっていうのも字の大きさが違ってるし、うん、様子っていうのも字の大きさが違う、幸福も違うんですよ、はい、字の大きさを変えて書いてるんです、うん、
でこれはこれも多分意図してないと思います、うん、言われてみたら確かに変えてるわねって話だと思います、はいはい、でこの字の大きさを変える方というのは変化すること大好き、あだから自分の環境が変わるとか、はい、学ぶものは何か変わるとか、まあね、新しい刺激に入るとか、うんうん、大好きで、うんうんでそれっていいことあるよきっとっていう考え方が根底にあるんです。したがって逆裏を返すとルーティン化したもの、うん、決まったものを早くやるためにどうしたらいいか考えるねって言われちゃうとあなたはいいじゃんそんなもん別に やってもらえばいいじゃんっていう発想ですよ。そんなことよりも新しいことみんながやってないこと、うん、冒険があることそれやろうよっていう方でモチベーションが上がりやすい。はい、もう一回作ってしまったらあとは人に全部お願いして私は新しいことをやりたいと思ってます。そうでしょ、そうなんですよそういう人もまあ字なんだよね実はだから世の中にはルーティン化したものをより早くより正確にやりたいって人もいるでしょ、はい、でそういう人もいないと困るんです、うん、社会の中では、うんはい、でもあなたはそれを担う必要ないんです、はい、新しいことを次々にやって、うん、トライしてみて、うん、で字も大きめだから、うんどんどん動いてみてやってみようよっていうことが平気でやっていく人ですね。ああそうです、まさにそのままですだからむしろ協力する人はいやそこまでしなくてもいいけどもやっぱり一個一個正確に最後までやりたいですねっていう人も一緒にいると、はい、お互いに補える可能性があるね。もうだからそういう人たちが周りスタッフにいっぱいいます。いるのやっぱり、はい、これがいわゆるチームでものをやるときにとっても必要な考え方なんですよ。あじゃあいいですね、もう感謝ですね。じゃあ本当にそう思った方がいいでしょうね。私よりもっと良くしてもらってますあのとっても大事なことで、やっぱり多くの方々は自分が標準、自分が普通と思ってるから、うん、そうじゃない人に対してどうしても非難をするような見方をしちゃうんですよ。なんでできないわけとかね、なんで考えないのとか言っちゃうんだけども、それは大きな間違いで、はい、標準とか平均とか普通ってもともとないので、うんうんうん、みんながみんなそれぞれ違うわけですよ。そうですね、違う中の一人が自分だから、うんうん、だから自分のことを知ることによって、うん、そうじゃない人のことも認めたくなるし、うんうん、分かるし、うんうん、だったら力合わせてお互いに補えるといいよねっていう世界ができるでしょ。いつもでもそう思ってます。そうでしょ、うん、それ自分のこと分かってないとさ、そういう発想にはなかなかいけないんですよね。あの攻めちゃんとやってって責められる時もあるんですけど私はそこじゃないからっていうあまさにそういうことです、はい、結局そういうことがこの字を見て己を知るっていうことがとても大事 で、すごいですね。ただ一つどうしても言わなきゃいけないのは、僕が言ってるのは字を見てこれ全部あなたですよじゃなくて、はい、字から分かることは全部お伝えしますねってことをやってるだけですから、はい、全てと思わないでくださいね。それ以外にも多分新しい発見もあると思います、うん、そこは大事にしてください。はい、はい、なんか認められたようで嬉しいですよろしいでしょうか。ありがとうございます。伊藤さん、菊池さんのこの分析結果聞かれて、はい、今どういうお気持ちですか。じゃあ私はもう新しいことどんどんやっていいんだってすごい勇気いただきました。あもうその通りですなおですね、あのこの分析につきましては、うん、もう本当菊池さんがよくおっしゃってらっしゃるようにあくまでこう参考にしていただくものであって、はい、断言するものではないことだけはくれぐれもご注意ください、はい、では最後にですね、伊藤さんから告知などございましたらお願いいたします。はい、今度の9月29日で輝きベビーアカデミー2周年になります。で9月の16日にあのコンサートを開催しようと今計画をしているので、はい、もしよかったら来ていただきたいし、そこからあの今全国にいるインストラクターがまたインストラクターを育てるという活動を始めますので、ぜひこの輝きメソッドを知りたい、子どもの能力を輝かせることがお母さんができるようになったら、まあ、どんどん子どもたちが生き生きした輝く子どもたちがたくさん出てくるかなと思うので、まあ、そのインストラクターの養成講座興味持っていただければなと思っております。はい、まあね、あの本当に今回いろいろなこう、はい、初対面なんですが拝見させていただいて、うん、そうですよね、あの、うん、これ今後もねちょっと、うん、伊藤さんの、はい、まあ、ホームページとかで拝見したらいろいろな情報とかもね、そうですね、皆様もご覧になっていただけると思いますので、ね、うん、はい、輝きベビーアカデミーで検索していただいたらホームページ出てくるのでぜひご覧ください。はい、ありがとうございます。今回のゲストは株式会社 DGP 代表取締役、0歳からの乳幼児親子教室輝きベビーアカデミー代表理事の伊藤美香さんでした。伊藤さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。皆
皆さん、なんともうエンディングのお時間になってまいりました。言霊アラカルト、いかがだったでしょうか。この番組は毎月第2、第4土曜日お昼14時30分からお送りしておりますので、ぜひ次回放送も同じ時間を耳にかかりたいと思います。菊池さん、今回いかがでしたか。いや、あの伊藤さんの話はもっと聞きたかった、はい、お子さんを持ってる方々はものすごい関心あると思いますよ、はい、そうですよね、うん、もっともっと本当は聞きたかったなと思いました。はい、早かったですね、終わっちゃったね。あっという間でしたね。ありがとうございました。とても楽しい時間でした。ありがとうございました。それでは言霊アラカルト、また次回お耳にかかりましょう。皆様のお相手は菊池勝人と佐々木千秋でした。ありがとうございました。